皆さんこんにちは。今回ですね、僕の中学時代のラケットを組み合わせを引っ張り出してきて、12歳の中学1年で卓球を始めたんですけど、それの始めた時の組み合わせを懐かしもうという動画です。だからちょっとこれから見る人にとってはあんまり面白くないかもしれないです。用具は日卓から出ていたエクセレントチャイナっていうめちゃくちゃ中心材が厚いラケットで、僕裏ソフトじゃなくて赤面がスピーディー PO っていう表ソフト、黒面はフェイント OX っていう1枚粒高を使ってました。本当は粒高始めた時は違うラバーだったんですけど、ちょっともう廃盤だったんで、その次に買った用具として今回やってみようと思います。お待ちかね。あ、それね。あ、やりづらい。ドラッグ。こんなやってたな。止める。押す。止める。押す。止める。押す。押す。あ、止め。止めて。押す。止める。あ、押すのいやらしいね。止める、むずい。止めたら基本前に落ちる。この線型何言ってない。僕はずっとこれやってて、中学の時にやっぱまだ古い考えの顧問だったんで、つぶたか打つラバーじゃねえぞって。こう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 のイメージやろ。ずっともう止めるとプッシュ、こうしてこうして、そう止めるとプッシュやろ。それがたまたま来るんですけど、打ち方こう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 、下から入って下から、この入り方。はい、これで僕はストレートをずっとついてた。おお、何よ。おお。あ、球が一球一球違う。これが一枚です。ああ、これが出る。あ、すみません。
そうだよ。